だからね、調査をしなさいって言ってるんだよ、そんなところで紙切れ上がってきたものを見てね、やる気騒ぎないんだよ、ちゃんとカルテ見て、きちっと調査をしようっていうことを言ってるんだよ、もうそんなもの、ノークエスチョンだよ、サイエンスをやるのか、いい加減に証拠を隠滅しようとしてるのか、ちゃんとしなさいよっていうことだ、出なかったら、これ、刑事訴訟するだけのことだ、ね、いい加減にしなさいよ、もう、そんな話聞いたらしょうがない、プロセスどうのこうのって誰も納得しない。もちろんですね、いただいてそのまま評価するだけではなくて、評価しようがないって、そういうものは臨床的にはきちっとカルテ見て、はい、データを見て、一例一例きちっと丁寧にやれる人の命がかかってんだから、はい、そのように努めてまいります。バカ者、はい、いい加減にしなさいよ、はい、もう、こんだけ眼首揃えて、国会議員の方々も来てて、もうこんなことをね、繰り返してはだめだ、もう、最初からね、きちっとしたサイエンスの光できちっと照らし出して、だから早速もう即刻評価委員会という馬鹿げた組織は解散、調査委員会を設けて前例調査、そのためにきちっと統計化を入れて、そしてまともな学者を入れてね、それで検査を、それで調査しなさいよ。あ、この方については先ほど佐野先生、組織のサンプルがあるなら、じゃあスパイクタンパクがどういうプロセスでいくか、もうみんな世界中研究してるんだから、日本のね、威信がかかってるよ、こんだけたくさんワクチン打って、で厚労省の肝心旗振ってるところは 10% しかワクチン打ってない、なんだそれっていうことだ。まずこれを明らかにして即刻評価委員やめ、前例調査、それは死亡者、報告してない死亡例も全部洗い出してください。何千人何万人の命がかかってんだから。それともう一つ、このワクチンの抗菌作用っていうのは分かんないんですよね。いっぱい取り組まれたナノパーティクルが次々スパイクタンパク出して、いまだにおかしい、こんな調子がおかしい、何かの拍子におかしくなる、何かの拍子に血圧が上がる、何かの拍子に湿疹が出てくる、調べたらスパイクタンパクが出る、その診断にもう次にフェーズ移ってるんです。即刻ワクチン接種やめて、前例の健康管理に行かないとダメだってこの論文も言ってるじゃない。科学の最先端をきちっと理解できない人間を呼んできて、マスコミもそういう人をテレビに出して、いつも同じものが旗振ってる、バカみたいだ、バカ丸出しっていうんだよ、こういうの。こんなことについてプロセスどうのこうのの説明を聞くために来たんじゃない。今日はもうこういうことをきちっとしないとダメだということで来ました、私は。はい。